はい、こんにちは。MD ジャックです。愛です。耳の妖精、ミミです。はい、今回は KZ ドーン 1DT モデルです。ドーンっていうモデル名は他メーカーを含め結構ありますよね。そうだね。このチャンネルでのレビューだと直近では稲葉県ドーン MS があったし、ムーンドロップのポータブルダックとかシークリアルドーンとか。イヤホンやダック問わず商品名に付けられることが多い気がする。夜明け、あけぼの、暁という意味だからポジティブな感じから命名されるのかね。そうかもしれませんね。さて、このドーンは KZ のラインナップでは一番の低価格帯に属するモデルになります。あまり歓迎できない特徴なんですが、リケーブルができないモデルだからです。ああ、ここ、くっついちゃって取れないってこと？そうなのよ。コストダウンのためにいかに部品点数を減らせるか選手権みたいな感じよね。その代わり、購入の際、ケーブルが選べるようにはなってるわね。そっか。価格が KZ のオフィシャルストアだと1300円台だったけど、アリエクの他のショップでは600円台ぐらいから買えるみたいだね。まあとにかく安く KZ のイヤホンを買いたい人向けってことだよね。音質面は大丈夫なのかな？ちょっと心配になってきたわ。音質面、愛ちゃんが心配するのも無理ないけど、結構しっかり聞けたよ。10mm のウルトラリニアダイナミックドライバー搭載。大口径のボイスコイル、高性能のネオジム磁石を使用してますアピールもしてるね。内部構造がよく見えるね。内部構造って言ったってめちゃくちゃシンプルじゃん。これで利益出るんだからすごいよね。確かに。これは KZ の EDX ライトと EDC プロ搭載のドライバーを比較したもの。描き方なのか、ここでも部品点数が少ないように見えなくもない。その他の特徴は上の通りです。統合された取り外し不可能な構造設計っていうのはポジティブな特徴じゃないのに、しっかりアピールしてるのがなんか面白くないですか？おお、さすが KZ だわ。今回は EDX ライト、そして EDC プロとの波形比較をしてみたよ。まず、ドーンのシングル波形から。へえ、定域重視なのかな？そういう感じだね。これでどうかな？ああ、やっぱり定域重視っぽいね。200Hz 以下はドーンがよく出ていて、3から6キロあたりは逆に控え気味。これだと確かに低域がよく聞こえるでしょうね。そうだね。でも基本的なチューニングはどれも似た感じなんで、一定の質感は保っているね。バンドルイヤーチップは KZ のいつものやつで、今回もこのレビューではリバイナスベルベットを使うけど、その違いがこんな感じ。ベルベットの方がやや明るく感じるかな。サウンドチェックはこの3モデルで聞いてみましょう。ドーンの低域が他より強めなのを確認するため、音調整の基準を UTX ライトにしています。ケーブルはドーン以外は KZ の銀メッキケーブルを使用しました。じゃあサウンドチェックいってみよう。音量上がるよ。はい、サウンドチェックでした。やっぱりドーンの低域が目立つ感じはしましたね。それと ETX ライトの明るさがはっきりしていて ETC プロがその次に明るかったかな。そうだね、だいたいそんな感じでしょう。収録音と実機で聞き比べてみても印象はほぼ同じだった。
低域にバランスが寄っている分、中古域以上がやや見えにくくなっているドーン。だけど、低域好きな人にはいいと思う。EDX ライトと EDC プロは低域と中古域以上の出方の差がある分、バランスが取れ、締まった感じ。とはいえ、他モデルと比較した場合の印象なんで、この価格帯にしては良くなってるよな。こんなシンプルな構造でも普通に聞けるんだ。そうね。ただ、低域重視で高域の抜けが今一つに感じたのはみんな同じでいいかしら。そうだね。そう思うよ。KZ のオフィシャルストアの価格だとこの3モデルはこうなってるんだけど、他のショップだとどれも似たような価格で販売されててもっと安いね。そうなのね。だとすると、リケーブルができる EDX ライトや EDC プロの方が有利なんじゃないの？そうだね。ケーブルが断線しちゃったら買い替えなきゃってことになるし。まあ、様々な用途で使う人がいるんで、リケーブルのできないモデルもラインナップに入れてるんだろうね。でも、リケーブルできた方がやっぱりいいなぁ、というのが個人的な感想。はい、そんなわけで私たちのチームは全員リケーブルできた方がいいって結論でしたが、皆さんはいかがでしょうか？ということで、KZ の 1DT モデル、ドーンのレビューでした。ではまた次の動画で。ご視聴ありがとうございました。MD ジャックチャンネルはイヤホンレビューを音と波形た言葉で表現します。チャンネル登録お願いします。